何って今日ふわふわ花だけど食べるの？食べるマカ？早いくってマカ？ほらついてきや。ご飯食べるの？いやついてきてへんのかい。ご飯？食べる言うてますやん。ご飯？耳終わってんな。ご飯？よう聞いとけや。はい、じゃあ食べよう。準備しよう。やっと理解したにゃ。ちょっと待ってて。にゃにゃ。ちょっとだけ時間かかるから我慢してね。なるはやでやらしなるはやで。よしこ。はいこ。はいご飯ご飯。ご飯ご飯。ご飯ご飯。うわうわ。どうしたの？電気ついたわ。忙しくなる何やねん。飯じゃない。落ち着いて。なんか。今ちょっと忙しい。何？これでよ。それはまさかの。ふわふわ花だよ。さっき言うてはったんは冷やかしやなかったんか。間違いない。これはふわふわ花や。やばいやばいやばい。これは報告案件や。ミミさん今日はふわふわ花やで。ミミですね。どこか何かほざいていたのでちょっと見に来てみましたね。はい。でもやっぱりミミさっき食べたやつですね。モコやって進捗状況はどないでっしゃろか。鰹節の心を揺さぶるこの香りたまらんでくったらやばい。あれそういえばミミさんもこっちに来てたはずやねんけど、鰹節投入かじゃなくてミミさんどこ行った？ミミさんちょっとだからミミはもう食べますからね。ふわふわ花やってみーちゃんご飯？そろそろ夜ご飯の時間ですね。もう今日は猫缶と鰹節の日ですね。みーちゃんご飯？ちょっと待って。ちょっと待ってね。すぐ開ける。どこ行くんかい？ミミいないで。できたよご飯。ご飯の時間でしょ。いつものご飯の時間より少し遅れてますね。はいどうぞ。やっぱり猫缶ですね。それではいただきますね。もう食べたんですね。ちょっとミミさん父ちゃんミミさんいらんねんて。週1やのにな。ほなまわいかけいただきます。ほな張り切ってまいります。お前歌うんかい。週一のお楽しみ。ふわふわ花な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 。まだできへん？できた？それまだか。できたよ。できたん？できたよ。じゃん。はい。お待ちどうさま。はいはい、ちょっとどいて。早く早く。はいどうぞ。いただくでござる。何やこの指。改めましていただきます。うま。いっぱい食べてね。なんで片言やねん。動画をご覧いただきありがとうございましたね。この動画が思ったらコメント、高評価、チャンネル登録お待ちしてます。なんで